韓国は1970年に漢字を廃止しました。オソンファ氏は当時を振り返り、1970年の春にはすべての教科書から漢字が消えていったと言っています。民族固有の文字を使うという理由らしいですが、結果を見れば、韓国人は過去の文章を読むことができなくなりました。過去漢字が使われ、記された一切の歴史を読むことができないのです。ハングルは日本では表音文字と言われますが、正確には音節文字となるようです。漢字の一文字の音読みをハングル一文字に置き換えたものだそうです。そのため、同音異義語は同じハングル文字で表現するため、どの意味を示しているのかがわからない。これは日本のひらがな表記と同じでしょう。ひらがなだけの文章の内容を正確に理解することができるでしょうか。歴史について調べる場合、ネットで調べても、そのネットの記事が何をソースにしているのか、より原文、全文を起こした記事を探し、結果的に公文書館で公開されている原文を確認することもあります。公文書館では公開されている過去の文章を原本直筆のまま読むことができます。これは漢字が読めるからに他なりません。ちなみに OECD 加盟国の中で韓国はネットリテラシーにおいて、与えられた文章から事実と意見を識別する能力で最下位となっています。日本にも世論があり、韓国にも世論があるのですが、日本は一体どのような世論と対峙しているのかについて考えてみると、驚愕の事実でしょう。彼らは、意見とファクトの区別をつけるのがとても苦手です。そのため、真偽不明な情報であっても集団で熱狂する傾向があるようです。ハングルとは正式には訓民正音と言います。李氏朝鮮の4代目の世宗王が日本のひらがなやその他の国の文字などを参考にして作ったものだそうです。そこでその文字を訓民正音と命名したのですが、この意味を考えてみた場合、民に正しい音を教えるとなります。つまり、世宗王自身がこの文字が漢字の音を表現しているものだと言っているわけです。中国にも漢字の読み方を示すものとしてピンインがあります。日本語はひらがな、カタカナなどで漢字の音を表現し、日本語の言い回しとして補足する送り仮名としても使われています。世宗王以降、訓民正音が朝鮮半島に普及したかといえば、全く普及しませんでした。朝鮮時代、一般に文字が普及しなかったのは特権階級が情報を独占したためです。無比に文字や情報は必要ないということでしょうか。ハングルを普及させたのは日韓併合期の日本です。当時の新聞は漢字とハングルで表現されています。戦後、漢字の廃止で何がもたらされたかといえば、人々が過去の文書の一切を読めなくなり、過去の歴史が特権階級の占有物に戻ったということです。民族固有の文字を使うという意味では、日本統治前はそのような試みを一切せずに漢字のみの文書となっています。現在は韓国では歴史学者でも漢字が読めないと言います。それでは彼らはどのように歴史を研究しているのでしょうか。日本が普及させたハングルのみに統一し、有史以来使ってきた漢字を廃止するでしょうか。例えばパソコンの画像形式の JPEG を廃止するとマイクロソフト社が発表した場合、過去に撮影された膨大な JPEG 画像は表示不能となりますが、そんなことをするはずがありません。日本統治時代の公文書はすべて日本語で記されており、原本のまま保管されているし、韓国からでも閲覧が可能でしょう。日本統治時代の行政文書や閣議決定、総督府への通達なども漢字で記されています。逆に漢字が読めてしまったら韓国政府は困るでしょう。文字が読めなければ過去の歴史は暗闇でしかありませんが、特権階級にとっては純白の画用紙かもしれません。さて、今回は韓国での漢字の廃止についてお話ししました。この動画を良いと思われた方は、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。